ずね、あの眉を描くとき、まあ、僕らはこうやって一瞬で横を見て、あのこの方こうした方がもうちょっといいかなとかっていろいろ思うときに見るところってあるんですよ。でそれはまず眉頭のこの位置をまずパッと見たときに見ます。で眉頭が左右でどっかが上下してると眉って顔に乗ってない感じなんです。左右対称より大事なのは眉頭の始まりがうまくこの鼻筋からスーッと始まってるように見せる、これが一番のポイントです。だからここに書いてるのは、一応理想、どんな雑誌を見てももう眉の雑誌っていうのはもう大概みんな見飽きてるぐらい見てるでしょ。理想書き方なのに書けないというのは、要はその基本なる一番大事なところを意識してないから。この鼻筋がこういうふうに影になるんですよ。これノーズシャドウと言います。まずこのノーズシャドウを意識してください。そうするとこの影がここにつながってるんですね。こうしてで鼻が高くなりますよね。ここストーンと、こちらも一緒です。ここですよね。この眉頭のこの位置がここのここに沿うようになっていった方がいいわけでしょ。こういうでここにこうこういうふうになってちょっとおかしいですよね。これ上いらないです。ここもそうですね。一番は眉山を決めて眉山から2番に向かって眉尻を描くようになってますよね。わかります？描いてます。でその山を決めるのがこういうブラシで、まず黒目の端上ぐらいに山を決める。ここここでしょ多分ね。でここからまずこっち描く。これ今ちょっと見てもらったら少し頑張ろうとして上向いてるのが分かります。ここで反ってるでしょ眉尻。それでこの目尻に対して平行円やからこうですよね。ちょっと下がるでしょ、さっきより。わかりますか？こうなるわけですよ。じゃ下がってみましょう。この後、山からこう入れます、中に。これ大事ですよ。この山から眉頭に向かったときに、このさっきの鼻筋を意識してほしいんです。ここへ。その時に、今度こっちがある程度できたら、パッとこう上向いてください。ぐーっと。はい。で、自分で上向いて、下がります。そしたらこうする、なぜこうするかというと、皆さんこうこんねんする、一生懸命こうしたらもう眉頭のこの骨格全然見えないんですよ。ちょっと上向いたり下向いたりすると全然見方変わるでしょ。でこのラインに合うようにこちら側から反っていくんです。眉頭に向かってこうして、要はここの眉頭がうまくこう始まるっていう、ここ意識しよう。眉ペンはコリコリしたのが一番いいです。あのベチャッとするやつは年齢とともによってまた描きにくくなるんで、これコリコリしたやつを先ちょんちょんにこう削るんですね。でここの部分見えますか、眉尻の部分にトーンとラインを軽く入れてあげてください。できた女になりませんか？大人っぽい大人っぽいみたいな感じになるでしょ。でこれ今描いたのは眉尻だけです。で眉尻のこの下のラインから眉頭に向かって下だけ1本スーッと入れると立体な眉できるの分かりますか？だからブラシとペンで両方すると右と左見てくれたら分かります。ちょっとできた女性が眉一つで変わっていくわけですね。ここの部分がすごく自信がないんですよ。どっち描いていこうか、ちょっと迷いません？結構迷ってるでしょ。適当、あその適当それを適当と言わせないようにしてほしいね、これからね。はい、で結構ね黒目見てくださいね。自分の黒目が結構黒いのに眉だけ薄いと今度自信ないように見えるんですよ。今度山からねこの中に入れるときもうちょっと太めに描いていいと思います。そしてきつくならない程度に今度毛が結構こうまばらに生えてますよね。でこういう方はこのペンでまばらになった毛をこう埋める感じで描いてあげる。これ人それぞれねこのペンの使い方もいろいろあるんです。はっきりしますね。でもきつくないですね。これはまあ彼女の雰囲気に合わせて毛がちょっとここにないところにちょっとこう付け加えてあげてるんですよ。でペンね皆さんはこう書いてると思う。眉頭からね僕らは全くこう書いてないでしょ。一個も全部中へこう入れるんですよ。そうするとペンのタッチも柔らかくなってそんなにきつくならないんですね。
顔が違うんですよ ね。だから今言われた通りなんです。要は自分に合う眉はどうかって言った時に目の形を見ていただいて、まずどうですか、ご自身の目はどうですか。可愛らしい目でしょって思いますよね。自分では多分分かる。可愛らしい目に対してきつい眉を描いたらやっぱりそこが目立つ。だから目の形に合わせてできるだけ、まあ、どっちかというと、まあ、アウトカーブというところが言うんですけど、ストンストンじゃなくて柔らかい眉を描くように意識された方がいいと思います。今どっちの眉が好きですか、うん、ね、これ逆なんですよ。皆さんからしたら多分左の顔の方が素敵と思うはずなんです。ほらこれが違うんですよこれ不思議でしょ。これがね、これがすごいギャップなんですよ。自分の方はこっちがいいって描きやすいって言ってるんだけど、でも僕らの基本のプロの形から言うとこっちの方が輪郭に沿ってるわけ。本当に戦ってくる人いてます。もうそれはね、僕がこう説明してても、いやそれは先生そう言うか分からんけど、私はもう何十年これでやってきてるんやから今更そんな変えるやんしみたいな、でそういう方って殻を破れないのはもうね分かるんですよね。だからもう僕らはそこをカウンセリングしながら、まあ、ノータイプ的にこういうコミュニケーションの話をしていくわけですね。なんかちょっと奥深いんですね本当はね。で僕だったらアキちゃんにここの眉の方がいいねって言いたかったわけですよ、こっちの方がね。でここの山があったらもうちょっと柔らかくなる、ちょっと見といてください。でここにラウンドの眉を作るときはこの上へ付け足してあげるんですよ、丸みに。でここにラウンドをする眉をここにこしらえるだけで、後から言いますけども低タイプの方はこれでモテ度が3倍上がるんですよ。ノータイプのあ、それに今反応しましたな。モテ度っていうところが反応した。要はモテるというキーワードもあるかわからへんけど、タイプ的に言うと低タイプの方、後で皆さん診断してお話しますけどね。だから低タイプの方は本当にそういうふうにこういう眉にしたらモテ度上がります。こっちの方が左右のバランスがすごく柔らかい感じになりますね。ソフトな感じなんです。もう眉一つでこんなに変わるわけです。で目がすごく目力あるから、これ多分目力作ってるよね。向かいのラインの上に影作って、うん、作ってるよね、はい、これももうちょっと減らしてもいいぐらい。メイク上手な人ほど結構いろいろと乗せるんです。別にいいんやけど、もうちょっと減らしてあげるといいと思いますよ。ちょっとこう柔らかめの色をファッとこう服着た時にラインをちょっと減らしてあげて、俺今日どうしたのみたいな感じにナチュラルやんっていう風に言われていく自分を知ってもらうと、そっち側の方が男の人はモテるんですよ。じゃあ早速で彼女もそうですね。今日彼女なんかは服が柔らかいけどアップにされてちょっと眉が結構ね強く出てる感じがあるんで、まあ、そういうのも、まあ、その個性なのかな、仕事柄なのかな、わからないけど、受けた子もちょっとこうするかなみたいな感じのイメージ、いわゆるこう落ちにくいように眉尻が落ちてると、やっぱりどうしてもね仕事の時なんかあるでしょ、ここだけ取れてるっていう、そうしたら仕事できやんしやなというふうに思われたりするんで、そこら辺も大事です。あ、だいぶ柔らかく、そうですね、こっち、いや、だいぶ柔らかくなりましたね。いい感じです、いい感じ、はい、はい、あ、いい感じ。ここがね、良くなりました、ここ、このラインとか、はい、うん、で、あ、いいですね、はい、でそこで、まあ、大きな鏡になった時に、この顎を少しこう何度か上げるんですよ、上げて下げて、そうするとこのまっすぐ見た時の眉頭のこの形変わるでしょ、それも確認して、それから横顔も見てください、はい、そうですね、要はこの眉尻のこのラインとこの目のライン、ここが平行もしくはちょっと上がるぐらいの意味でいいと思います、はい、あ、よなってる、全然変わりましたね、ここ自分で分かります、変わったでしょ、はい、ここの部分を意識するだけでもこれで左右対称が変わるんですよ。でも顔も優しくなるし、その方に合うんで、まず骨格に合わせるということですね、はい、めっちゃ優しいなったでしょ、ね、これで変わるんですよ、はい、眉がすごい、そうそうそう、そうなんです。だから眉一つで本当に人生変わるんですよ。